覚えてるかな？今日は1月4日だよ。今日はママがこの子と生きていこうって私を家族に迎え入れるって決めてくれた大切な日なんでちょ。1月4日の誕生花は福寿草っていう小さな黄色いお花で、花言葉はね、幸せを招くなんだよ。福寿草の福をお借りして私に福って名前をつけてくれたんでしょ。お花って種類がたくさんあって、暖かくなってから咲くお花が多い中で、福寿草はこんなに寒い時期に冷たい雪の下からゆっくりお顔を出すお花なんでしょ。2026年、新しい年が始まったね。この1年、きっといろんなことがあると思うでちょ。もしかしたら、もう大変で前なんて向けないよって人もいるかもしれないですよね。でもね、下を向いた日にも足元にはあなたしか気づけない幸せがちゃんと咲いているからね。最後まで見てくれたあなたは絶対今年乗り越えられるでちょ。また落ち込んじゃった時とかはこの動画見に来てね。最後まで見てくれてありがとね。